でもやっぱその決めたのはねここだから、結局のところやめようと思いますって、でそう言われてなんて言ってあげたらいいのか全く分かんなくて、今日この日ってか昨日卒業発表の日を迎えてしまって、なんかねやるせねえやるせねえよ、ここ本人がね決めたんだもん。だってなんかその意思を尊重するべきなのか、自分のね気持ちに正直になるべきだったのか、もう正解が分からず、全く引き止めることはできてもさ、引き止めてそれで私が何をしてあげられるのか、何を与えてあげられるのか、本来その本当はやりたかったこととかわかんないけど、卒業してポジティブな理由だったとしてね、卒業して何か別にすごくやりたいことがあったと、でそれを諦めさせてまでこう引き止めたとして、で私が一体何をしてあげられるのかなっていうところとか、もうすごい葛藤がありにありにありすぎて葛藤がありすぎて、もうなんか何の言葉も出てこなかったなーっていう感じだった。あ、もうなんか難しいよね、すごいすごい難しいなって思う。なんかまあだからこうみんなはさ、すげえこう悲しいじゃん今で、なんかこう何が原因なのか、何のせいなのか、何が理由なのかって知らされてないわけだから、今現状ね。だからたくさん邪推もしたくなるだろうし、あいつのせいだみたいなこじつけでも、なんか荒探しでも何でも、これのせいだあれのせいだみたいな、これが原因だあれが悪かったんだみたいな、すごい思いたくなるじゃん、やっぱりめちゃめちゃわかるし、私も推しがね卒業した時はもう誰のせいなの、出てこいよみたいなで私の前に出てこいよ、ぶん殴ってやるからさみたいなそれくらいな気持ちだったから、もうめちゃめちゃわかるんだけど、まあでもその誰かのせいにしたくなると思うんだけど、多分ここが望んでなくて誰かのせいになるのが